キリン歌詞を使っていました。とても可愛いと思います。皆さんが見ていただいているこのとても小さなサイズはですね、あと半年も経つととても大きな個体になってしまいますので、このサイズで温泉に入っている姿を見ることができるのは今しかありません。それなので今日はですね、たくさん写真を撮ってくださいね。この4頭の赤ちゃんたち、名前が実はもうついていますね。大福くんと言いましたが、1月の2日に毎年福袋というものを販売しておりまして、その中に命名権が入っていたお客様に名前を付けていただきました。でオス2頭、メス2頭いるんですが、オスはですね、渋い名前がつきまして、まずですね、吉近くんという子がいます。吉近くん、右の前の肩カットしてある子で、体が一番小さい子です。吉近くんと一緒に一生懸命触ろうとするんですが、スッと逃げてしまう、そういう子だったりするんですね。ん、吉近くん、この子かな。吉近くん、あ、触らせてくれますね。あ、はい、吉近くんではなかったです。この子はですね、ここそこでですね、温かいお湯を冬場入れてあげることで、大好きなお水に一年中浸かることができるんですね。十数年前はカピバラたち、温泉に入るということはあんまりなかったんです。そういう施設があんまりありませんでした。でそのため冬場のカピバラたち、お肌がバリバリのガサガサ、人間と同じだったんですね。カサカサしていたんですが、こうやって冬場にお湯を張ってあげることでツヤツヤのお肌保つことができるようになったんですね。そしてこの毛質も、まあ、バリバリに見えるかもしれませんが、お風呂に入らないよりかは比較的サラサラ綺麗な状態を保つことができるようになったんです。でそれなのでこの温泉はですね、ただ可愛いだけでなく健康な水が大好きなんです。なんで今ちょうど出したところにもしかしたら来てくれるかもしれません。花ちゃんがタイミングよく打線を使ってくれましたね。打線気まぐれで使ってくれるので、今のうちに写真撮っておいてくださいね。旅になりましたので、冬の風物詩カピバラ温泉の時間が始まりました。私から簡単にカピバラについてご説明させていただくんですよ。でも一回こうゴシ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 触っているとですね、この気持ちよさに気づいてそのまま黙って触らせてくれるんです。カピバラはですね、ゴシゴシしてあげるのとても大好きなんですね。ゴシゴシしてるうちに気持ちが良くなって毛がだんだん膨らんできます。たまにですね、フェンス越しで眠っているカピバラがいますので、そういう時